100ないかな、100ないな、50、60ぐらい、60枚、もっとあるかな。ああ、おっす、頭に光っちゃってる準備の時間がとうとうやってまいりました。お待たせします。このメガネがね、2.5 になりました。はい、55歳から 2.5 って書いてましたけど、そのままですね。はい、これね、何かといえば試合の申し込みちゃいますよ。まあ10年ぐらいですけどね、10年ぐらいのうちに、2、3年で辞めちゃった人の、入門誓約書です。はい、何枚あるかな、ほんまに100はないけど、どれぐらいありますか、家庭じゃないですけどね、いかにね、空手を6年7年ね、続けるっていうのが、ね、10年続けるっていうのがすごいなと思いました。はい、今日これ破棄するんですけど、シュレッダーにかけてね、ずっと置いてたんですよ。ほんで今日ちょっと整理してみて見たんですけど、もうこの数を見てね、ほんで皆さんのこの名前とか見てね、入門同期とかね見てるんですけどもね、まあ、強く精神力を強くしてほしいね、かなり結構そういうのが書かれてますよね。粘りのある人になってほしいね、心身ともに強くしてほしい。まあいろいろね、その心を強くしてほしい、ビシバシお願いしますって言っていろいろ書いてるんですけども、結局ね、空手をやめちゃうという、はい、精神力を鍛える前に、やめちゃうと、はい、いかにね、まあ、やめちゃうことが悪いことじゃないですけど、まあどっかでね、空手に区切りをつけて、まあ、違うことに興味持ったり、まあ、2、3年でやめる人の特徴というのはもうちょっと痛いからっていうのがね、結構多いです。これを考えるとあんまりね、組手ばっかりの稽古をしててもダメなんかなって思ったりしますね。だ選手志向でばっかりでこう道場をね運営している人はちょっとしんどいかなと思ってますけど、うちは型もあって移動稽古もあったり基本もねやるんで、組手をね、イコールこうやるんですけども、これが組手ばっかりになったらもうほとんどもっとやめるやろうなと思ってます。最近ちょっとレベルがね高くなって試合も多くなったんで、結構試合型になっちゃってるんで、結構その辺もね、どんどんこうもうちょっとね談話していって、普通のね選手以外の方がもっと続けれるようにね、環境を整えたいなと思ってます。はい、やっぱり一人一人みんな顔も覚えてますしね、まあ、5、6年おった子もいますよもちろんね、やっぱり10年以上っていうのはちょっと少ないですね。この中でやっぱり 2、3年、早い人は1年ね、それまでに見切りをつけて辞めちゃった人、この顔も全て覚えてるし、ほとんどね性格 も知っております。行ってる時は結構ねみんなもう仲良くねやってますんで、もう全部思い出がありますけど寂しいなと。一回ね最近なんか10年ぐらい休んでた人がまた入門したりね、そういうこともあります。はい、5年ぐらいやって、ほんで受験が終わったら入門したりっていう例もありますけど、ほとんどないですね。一回抜けたらほとんど帰ってこないっていうのが、また機会があればよろしくお願いしますと言って、まあよその道場に行ってるかどうかわからないですけど、うちの子は大体ね、まあ、辞めた子はほとんど辞めてますね。道場行ってないですね。うん、よその道場行くことは少ないです。はい、これでこんだけの数ですよ。今ね、まあうち5年おったらもう子さんかなって思ってます。少年部のね親御さんはもう6年7年だったらもう大子さんかなと思いますね。だから10年以上行ってる人もいますけども、幼稚園からね3歳ぐらいから行って、やっぱりすごくありがたいなって今最近思うようになりました。はい、いや続けることが大事やし、で前も言ったけど新しい子が辞めてまた新しい4月3月4月になって辞めるでしょ。でまた新しいが入ってくるね、人数はそれでトントンになったりするんですけど、そのところとは別なんでね、やっぱりこう5、6年ね、鍛えてあげた子とまた新しく入ってくることはまた新たな出会いっていうのはあるんですけども、みんなそうやって新たな出会いがあったんですけどね、やっぱりこうね
真剣に教えた子とまた新しいことは比べもならないね。月謝で言うとは同じですよ、同じですけど、そういう意味じゃなくて、やっぱりね、熱心に教えた子とかね、向こうの子供たちもこっちに熱心に思ってた子がどっかでこう辞めるきっかけを作ってしまうんがやっぱりダメだなって思いましたね。3歳4歳から空手やってね、選手の方が多いかなって思ったりすることもありますけど、やっぱり違いますよね。どうなんかな、選手の方が長続きしてる、まあ選手やってたら結構続けてる人はいますけど、選手ってわずかじゃないですかね。道場の、まあ、100人おったとしたら20人ぐらいが、まあ、選手志向というかね、あと80人ぐらいうちはね、うちの極真空手で言えば、7、80人ってとこが、まあ、時々試合出るとか交流試合出る、うちの大会出るとかいうぐらいで、出ない子っていうのはもう半数以上います。全く出ない子ね、うちの道場の組手だけでいいということはね。だ試合志向の子の20人、まあ20人いますやん、チャンピオンシップとか出てるね、チャンピオンシップじゃなくてチャンピオン戦とか出てる権利大会とか、その20人がおったとしたら、その20人は結構続くと思うんですよね。まあどっか中学生で辞める、高校生で辞めるっていうのはあったとしても、結構続けて小学生のうちはやる、中学生までやるとかいうふうなことはあります。だから 2,3 年で辞めるっていうのはちょっと少ないですね、選手志向の人はね。でも全体的に言えたら 20% ぐらいの割合でその人らが残る。で最後大学生になるまで言うたらもう1人か2人です。1人か2人、貴重な存在ですね。だからね、空手道場を経営してて、私ら運営しててね、やっぱりずっとこう130人ぐらいの、もんでずっとやってます、うちはね、一気にこう減ったりっていうのは今のところないですね。もう十何年ないですね。でもずっとそこから150人以上になったりすることはないんですよ。結構そのキャパで収まってるというか、道場のキャパで収まってる。あんまりこう入門もあのサービス、空手サービスとか、月謝サービスとかいううちはやれないんですよ。はい、そこまでして入門者を増やそうとも思ってないのが悪いって言ったら悪いんですけどもね。やっぱり130人ぐらい140人ぐらいのレベルでやらんと道場が満杯になるとね、狭くなると、で低学年と高学年の差がわからんくなってしまってですね、 2,3 年生が多いです、ね、だからそれがもう3年生が4年生ぐらいからもう高学年やけども、もう3年生から高学年上げれる子を上げていって、ちょうどうまくやらんとね、ダメな状態ですわ。もっと広かったらね、もうちょっと募集かけるんですけど、もう月に1回の、見学体験日を決めたりですね、結構入門しにくい状態になってます、うちの道場はね、毎週やってますとかいつでも来てくださいっていうのはできないんですよ。土曜日の何時というふうに決めてね、月に1回とか月に2回とかって決めてるんで、なかなかね入門者が少ないのは確かです。まあ、今回はね10人ぐらいまあ入門しましたけど、4月になってね、3月に10人ぐらい辞めて、また10人ぐらいまた入門したんですけどね、 2,3 年で辞めるというね、忍耐力をつけてくださいって、もうその忍耐力がないというふうな意識もあるし、忍耐力をつける前に辞めるね、まあ、地震や困難に、負けない心を持ってほしいっていうふうなこともあるんですけども、それまでに辞めちゃうというのがちょっと残念だなと思うし、それは我々の環境の問題も悪いんかなって思ったりしますね。まあ、全員が全員10年持つたらね、相当な道場やろうけどないんでしょうか。皆さんもそうなんですかね、よその道場。私よその道場のことは知らないんですけど、はい、精神力を鍛えるのにやっぱりね、結構長い時間かかります。はい、それは本当です。 2,3 年でね、試合出てる子になったら精神力がだんだん強くなりますけど、試合出てへん子がやっぱり長年続けないと、10年20年って続けていかんと、我々でもそうですからね、極真空手やってる、だから空手をやってる大人たちなんかいたらね、もっと10年20年30年って言ってベテランになっていかんとね、なかなか立派な人になれないっていうのもあります。初心は3年ですからね、3年が初心ね、初心は3年ですよ、極真空手というね、3年、10年経ったらやっとある程度一人前という話です。はい、黒帯になってからがスタート、空手はスタートって言われてますけど、これ辞める子はもちろんね、オレンジ帯、青帯、真ん中ら辺までの子が多いですね。はい、
まあ、全体的に見るとオレンジ帯ぐらいでやめてる子の方が人数が多いような気がします。はい、まあ、帯がどんどん上がっていってモチベーション上げてね、いろいろこうやる気を出さしている帯が11球あるんですけどね、うちはね11球あって、それにどんどん帯が変わっていってやっと黒帯になれると、まあ、中学生から黒帯になれると、ね、そういうふうなイメージで持ってやってるんですけど、うちはあの中学生だったら黄色帯になったり白帯に戻したりすることはないんですよ。で他流派から入門してももうそこの入門書の症状を持ってくればもうそのままでうちは帯を認定します。はい、だやりやすくはなってますけどね、うち移籍したとしてもですよ。はい、でもいろいろ理由があって移籍の場合はね、いろいろ調べさせていただいてね、ダメな時はダメっていうのもあります。はい、ね、だからこうやって続けてほしいなっていうことをどうしたらいいのかと、これは道場の先生方の工夫やし、ね、ここ最近聞いてるのは痛いっていうのがちょっとね、あの前も動画であげましたけど、松井派の頃はそうでもなかったんですよ。4年5年して抜けてからね、いろんなフルコンにチャレンジしてちょっと組手の数が多なって、私の組手の数も多なったんが、まあ、その原因なのかなということです。はい、もうちょっとね、セミコンってあったんですけど、そういう感じのね組手できたらなと思ったりします。はい、いろいろねこうやっぱり考えることがいっぱいありますよ、ね、だから皆さん10年ね、10年目指して皆さんね頑張ってほしいです。10年まずね、まず中学校まではやってほしいなと思います。中学校卒業するわ、ね、だからで高校大学まで行けたらもうほんま立派なもんですよ、ね、今後はねいろんなあの高校大学に行く空手を長いこと続けたっていうことで、優勝するしない別としてね、幼稚園から高校までやりましたっていうこの自分の歴史というか、そのそれがまたね、あの就職やら、学校に行くね、あの入学やらに響くので、やっぱ継続は力なりっていうところはどっかでね、あの活躍すると思うんで、はい、役に立つと思うんで、結構やってほしいなと思います。そういうとこね。はい、ちょっと寂しいなと思って今日は動画を上げました。ありがとうございました。おっす。